地方選挙区制っていうこの選挙制度はもう一回改めないと、電通とかね、広告代理店のね問題ですね。これは一番の問題。電通が2004年から韓国政府の依頼を受けて始めて、吉本興業の芸人さん集めて、これ3000万かけてある。ごめん、ちょっと3億円だったから、大阪府がね、日本のね産業を支えるこれなくなってきてるっていうね。こういうの聞いてて私はつくづく思ったのは、まずその議員がどうだった時ね、やっぱりこれ経済討論じゃないんですけど、小選挙区制っていうね、この選挙制度はあれは大失敗ですね。もう一回改めないと、規制の議員さんたちだけがね、党に忠実というかね、違う意見を持ったらダメっていうね、気に入られる人でないとダメみたいな感じの、それで小選挙区っていうのはどうしてもやっぱり一人だから、やっぱりこの多様な意見が生きない、生かせないというね、こういう状態だっていうね、選挙制度の問題とかね、やっぱりまあもちろん憲法が一番のあれになるんですけどね、いろんな形でこの問題がいろいろあるということなんですけど、それとやっぱり橋本さんが始めたその行革ですね、まあ橋本さんだけじゃないけどね、行革行革って言って、さっき言った経済企画庁とかね、結構いい省庁もあったんじゃないかと思うんだけどね、これはみんな統合みたいな形でね、国土交通省というなんだかよく分かんない名前とかね、だからの、官から民っていうことで民が全て正しいことになっちゃうので、だから民っていうのはある意味で全く表の方って規制を受けてないんですよね、だから官とか政府であれば茶会のバランスありますけど、しかもまあこういったらあれですけど、大手企業さんってスポンサーになって言えばメディアを相当コントロールできますから、まあそうだね、それは言えるね。だからマスコミの方も大手企業さんのスポンサー料でかなりコントロールされるところがありますから、逆にその官から見たら確かに民の方が公正性が高いっていうのを調査は認めますけど、むしろかなり自由にやっておられるんじゃないかと、いやそうですね、先ほど田中さんからもね、メディアの話出たけども、もう一つ我々言っとかなきゃいけないの、今回明らかになってきてるのはテレビ局もそうだけども、電通とかね、広告代理店の、ね、問題ですね。すごい問題ですよね。これは一番の問題でね、例えば例を挙げると管理ブームのね、あれというのは電通が2004年から始めたね、韓国政府の依頼を受けて始めて、3割ぐらいだった好感度が7割近くまで持っていったっていう ね、それはもうテレビ局がありとあらゆるとこ韓流ドラマとか番組やってたっていうね、いうのを含めて、今回のオリンピックの問題もね、相当いろいろ意味でね出ましたね。これいろんな会社の、まあ、役員というか代表、あの角川までね逮捕されちゃったとかね、こういう状態になってどこまで腐敗が進んでたかっていうね、こういうイベントとかそういう事業の中でいろんなことが起きて、実質上の実体的なね経済とかそういうところに、この間ね実はびっくりしたんだけど、大阪行ってちょうど凱旋やってたんですけども、維新の会に対する IR に反対の運動だったんだけど、別のとこで吉本興業の芸人さん集めて、なんとかフェスティバルになってて、これ3000万かけてあるって、3000万本当にちょっと騒ぐだけなんですよ。芸人がわーっと来てわーっと冗談みたいなこと言って、それではい終わりみたいなね、という程度のところで、どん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 そういうような形でお金をこう回してるっていうね、サービス業というのかな、そういうその狭間のところですね、テレビの広告が減ってるとかね、あの言われてますけどね、ここの部分はめちゃくちゃ無駄遣いが多い。ごめん、ちょっと3億円だったから、3000万じゃないわ、3億円ものすごい使ってるんですよ大阪府がね、そうだったら困ってる人にちょっと配ってやったらどうだったら、もうホームレスってすごいいるんだからね。テレビ局の協力会社なんてものすごく厳しい条件ですよね。ですよ、最近私テレビ制作やってませんけど、とかバブルの時は2時間ドラマ作ったの6000万から7000万だ1本だ、多かったんですよはっきり言うと、で下手すると2000万ぐらいねプレゼントしたやつよ、うちは絶対やらなかったけどね、バックペイするやついたんですよ、仕事くれっつってね、でそのぐらいだから今4000万とか4500万ですよ2時間ドラマ、全然制作上がってない。こういう状態の中で、あのオリンピックのあのみっともない姿見るとね、開会式の貧相なね、開会式とか、あれ見るとね、本当に日本のねその経済の問題でいうと、やっぱりモチベーションというか働く意欲とか働く喜びとか、みんなと共にこの社会作って形成してるとかね、昔で言う我々の国は商人国家、中国はシナって言われるね、商人国家、我々は職人国家、職人とかそういう技術とかね、こういうものは尊重された、こういうものの意識も全部失われていくっていうね、構造協議の中で
我々も国民そのものも私たち自身も悪いんだけど、文化的なものもね、日本のね産業を支えるものなくなってきてるっていうね、こういうところもちょっとあるんじゃないかと思うんですけど、で今ウクライナはもちろんやってるんだけども、あそこもぼちぼち行き詰まってきたりとか、そうするとどこでやるか、イランとか中東と東アジア。